魂を込めよう。鋭き水の流れのごとく。ホムラのごとく。上々の出来栄えだ。なんと見事な。丹念に手入れしよう。始めよう。やるか、やるか。
よく来た。悪くない。そうだそうだ、残らず収めよ。そうだそうだ、残らず収めよ。また来るがよい。あんたの腕頼りにしてるぜ。お見事、驚いたぜ。じゃあまたな。悪くない心地だ。来たか。かか。力がみなぎる。
しだ。力を得たか。腕を上げたか？支度は整ったか？ああ、十分だ。赤坂に乗り込むぞ。より、覚悟は良いな。覚悟？テイはすでに敵となった。道は分かたれたのだ。それを英月が満たされる前にテイ成功を止める。それだけだ。そうか、なら良いのだ。多くの霊地が掌握されたもの、見事だな、テイメ。真っ当なやり方ではないぞ。英月の魔力を用いているのだろう。このままでは。イオリ、すまないが神田に寄れないか。私の用意していたものが役立つかもしれない。神田か、わかった。あら、まだいたわね、宮本伊織。ま、ドロテアか。共に行くか。いいえ、行かない。伝え忘れがあっただけよ。日本橋に私の部下を待機させている。本当は他の役目を考えていたんだけれど、あなたの手伝いに回してあげるわ。必要なら声をかけに行きなさい。日本橋だな。
助かる。道すがら手を借りるとしよう。見ろ、ヨリ。はぐれのランサーとアーチャーの霊地だ。今はキャスターの支配下にあるか。魔力の供給を断たれておるようじゃ。厳しい状況であろう。こちらに霊地を取り返してやれる余裕があればいいがの。火の肩、終わりだ。行くぞセイバー、俺たちは勝つ。受けてみろセイバー。分かった。そこだ。揺るがぬ血のごとく。抜けてみろ。鋭き水の流れのごとく。うせろ。顔色が悪いぞ、ヨリ。しっかり手当てしておけ。ここだ。二点の道、未だ半ば。小説の策に乗るなら神田か。状況次第だが、行ってみるか。感謝する、ヨリ。これで伏せていた手が打てる。はっ。おお、霊脈を隠しておったか。見事な怨霊じゃ。気配もなかったわい。本拠での戦いに備えて神田につながる霊脈の一部を隠蔽しておいたのだ。私自身の戦いは終わってしまったが、あなた方の役には立つだろう。大した隠し玉だ、恩に切る。赤坂への新たな道が開けたわけじゃな。やるものだ、由衣小説。いつでも構わんぞ。さて、何とする。私も負けていられないな。敵の仕掛けじゃ。注意して進め。備えよ、何か仕掛けてきたぞ。
ほう、これはいいな。先ほどお嬢様から使いが来た。手を貸せばいいんだな。なあ、頼む。敵は何も言わなくていい。俺は俺の役目を果たす。俺が働くのはお嬢様のためのみだ。偉そうなやつだな。ま、人手が増えるのは悪くない。気をつけよ、キャスターの魔力だ。何らかの魔術を仕掛けてくるぞ。なんだ、術を受けた感触だけはあったが、特に何も。遅れて聞いてくるのじゃろう。おそらくは何かを封ずる術だ。用心して進め。見よ、魔力を失った貝が消えたぞ。敵のまじないだ。気をつけろ。お任せくださいまし。けはしません。わしに挑むか。一の術理でここ足りる。身の内いらず。うん、絶唱。いささかもろすぎではないかな。
所ないよ。何か仕掛けてきたぞ。消えた。いいぞ。恨みはありませんが。おお、わしに挑むか。はなかったが、それまでよな。我らが地、敵に狙われ。セイバー、行けるか。任せておけ、より。しかと片付けてきてやったぞ。悪いな、どうにも力が出なくてよ。霊脈を掌握されちまってたってわけか。で、お前らは赤坂に行くんだろう。だったらこいつを持ってきな。ほうほう、これはイオリであれば役立てるであろう。キャスターってのはよく知らんが、あの酒好きの魔術師殿には恩がある。だからそいつで一発張り倒して、悪い夢から目覚まさせてやってほしいのさ。君の思いしかと受け取った。礼を言うぞ、ランサー。何、礼を言うのはこっちだ。また何かあったら呼んでくれや。より、新手だ。気を抜くなよ。敵のまじないだ。気をつけろ。指示を頼むぜ。貴殿の働き、頼りにしている。破れる結界があるようじゃ。見よ、魔力を失った貝が消えたぞ。破れる結界があるようじゃ。我らが地、敵に狙う。頼む、セイバー。あ、戻ったぞ。私の敵ではなかったな。破れる結界があるようじゃ。
信じているぞ。燃え盛る炎のごとく。そのことの葉に私は剣で答えよう。決める。ここだ。決める。そこだ。終わりだ。水の流れのごとく。死の方。鋭き水の流れのごとく。目せよ。来い。出番だな。我らが刃。来たてる。血のごとく。水の型で勝利、貴殿あってこそだ。こっちは準備万全だぞ。ふふふ、力を貸してやろう。これは強力な仲間が増えたの。敵が霊脈に干渉しておる。何をされるかわからんが、悠長には構えておれんぞ。霊脈を断たれるような事態に陥れば、赤坂にはたどり着けない。ならば、春巡のいとまはないな。帝の元へ参るまで。
残らず倒すぞ、セバ。ああ、共にやろう。燃え盛る炎のごとく。ホワイダウン。どうだ。ホワイダウン。もらった。顔色が悪いぞ、より。しっかり手当てしておけ。受けてみろ。鋭き水の流れのごとく。火の肩。こんなものだろう。これは魔力が戻ったようです。あなた方には感謝しなければなりませんね。いや、いい。貴殿が無事で何よりだ。俺たちは先を急ぐ。赤坂に向かわねばならんからな。おっと、お待ちを。これはせめてもの恩返しです。貴殿、今のは。さあ行きなさい、宮本伊織。きっとこれが最後の戦いになるでしょう。感謝する、アーチャ。礼には及びませんとも。私の力が入りような時にはいつでもお呼びください。うん、破れる結界があるようじゃ。見事
事な立ち回りじゃな。敵の入れる隙間もないぞ。あとは赤坂の結界一つ、これを破り中へと入る。ああ、待っていろ。てい、俺はここまでだ。あとはお前たちでやってくれ。俺には儀が終わった後でやらねばならんこともあるからな。助かった。だが皆まで言うな。手付けは受け取ったんだろう。従いましょう。すまないが力を貸してくれ。ひとひねり入れたか。よいぞ、より。泥ではないな。汚れだ、これは。こんなものが永月に満ちていたのか。なんと、なんとまがまがしきことか。付近に人の気配はない。て、人払いの術を使ったのか。そのようだな。永月の器は向こうだ。急がなければ江戸が飲み込まれかねん。汚れに触れぬよう気をつけよ。触るぞ。ああ、小説、貴殿は後ろに下がっていろ。心配無用だ。足手まといにはならない。より、ユイは本気だ。傷つこうとも退くまい。今は義の終焉を見届けさせてやれ。そうだな、共に行こう、小説。傷を癒せ。死ぬぞ。受けてみろ。
し切る。悪いぞ、よりしっかり手当てしておけ。観念せよ。無駄だ。終わりだ。無駄だ。かかる炎のごとく。より奴は大技を放つぞ。火の型。かかる炎のごとく。火は熟さ。頼む。任せろ。我らが刃。引き立てる。決める。しまいだ。Yeah.
石のごとく。しまいだ。余計な時をかけてしまった。先を急ごう。さあ、ようやく追い詰めたぞ。何人にも栄月を渡すことはできない。その願い、今ここで砕く。これはまたいかにも冷酷非道の巫女らしい言葉じゃないか。過去もそして今もきっと未来においても砕いてきた願いの価値を返そうとさえしない。貴様のご託に耳は傾けぬ。何を言われようと私は私だ。最後に問う、キャスター。貴殿の願いは何だ。主の勝利を願うわけではないだろう。とてもそうは見えない。なるほど、僕の神明を探ろうという腹か。面白い。
ならば答えよう。永遠に世界のすべてを記録し続ける。それ以外に僕が望むことはない。すべては僕が僕であるために、己の実在を、足跡を証明し続けるために。証明？永月が砕かれればそこで儀は終わる。僕の記憶も記録も何もかもが水泡に帰す。それは、それだけは認められない。日の本の暁を記憶し記録した始まりのレコーダーとして。始まりのレコーダー、日の本の暁。なるほど、日の本の神話の記述者か。セイバーについてを深く知っているわけだ。神名を日枝のあれと言ったところでわかるまい、無知なるもの。さて、我が新しき主よ、分かっているな？無論だ。すでに交わすべき言葉もなく、戦の場も整った。となればやることは一つだけだ。そうだろう、宮本伊織。どうもくせよ。ゆるがぬ血のごとく。水の方で遅い。分かった。もらった。待っていた。
は大技を放つぞ。乱れた。面倒くさい奴らだ。サーヴァントというのは。マスター、あるだけ魔力をこちらへ回せ。これ以上あがかれる前に型をつける。構わん、使えるものは使え。ただし敗北は許さんぞ。ふん、それ根源すでに懲りて気象未だ現れず、名もなく技もなし、誰かその形を知らん。神羅万象、我が老気の網の内と知れ。九月遊園。固有結界、己の心象風景を具現化せしめる魔術の秘宝。イオリ、セイバー、警戒しろ。あやつが何を仕掛けてくるか。エイレイ、ノーブルファンタズムたる宝具を有した人類史の力、すなわち英霊などというものは全て人々の幻想をまとうことで成立するのだから、そんなものは引き剥がしてやるまでだ。神も竜も魔も人の世にあるまじきもの、あまたの術さえ人の世にあるまじきもの。僕の知る限り、神秘などこの世には存在しない。僕の知る限り、お前はただの伝説だ。キャスター、今何を。とはいえだ、お前はおそらく僕の宝具とは相性が悪い。チッ、頑固者めが。宝具が効果を発揮しているうちに仕留め切るぞ、マスター。大丈夫、ない、いないの。それにまるで力が入らない。休んでよ、ここは俺がしのいでおく。はっ。
躍動。二が躍動。無駄だ。奥の手。これはどうだ。沈め。観念せよ。地のごとく物騒だ。失せろ。よっ、水の肩で面倒くさいな。うっとうしい。僕の記録を乱すんじゃない。決め手にかけるか。ひるむな。確かに聞いている。その証に。セイバー、敵の術を破ったか。
この程度のまじないどうということもなし。今こそ聞け、私はヤマトタケル、ヤマト最強の刃である。多くの王を、神を、魔を斬った。多くの命を奪い、多くの誉れを得ながら、多くの過ちを犯してきた。血が流れた、涙もあった。悔やんでも悔やみきれぬ道であった。だがそれでも私が歩んだ道だ。命を賭して我が妻が開いてくれた、ただ一つきりの我が道だ。その歩み、貴様ごときに消せはしない。自己の最低限だと？バカな、そんなふざけた芸当。やはり相性最悪だ、ヤマトタケル。お前は本物だ。お前という英雄は僕がどう言おうともこの世界に実在した。そうさ、現実の陰にいつも神秘はある。そんなことは知っている。傀儡幽炎の力ではかき消せぬか。僕の知る限りお前は凡人に過ぎない。僕の知る限りお前は記録にない。僕の知る限りお前は偽りの存在だ。無駄だ、機は熟した。力を借りる出番だな。どうだ、私は私だ。私は今ここにあるがまま剣を振るうのみ。己、僕の記録を否定し続ける者たち、英雄ども。見渡る天の御相性が悪すぎる。マスター。ああ、必ず願いを叶えると誓ったのだから。俺は英傑を手に入れる、陛下の国を取り戻す。すべて持っていけ、キャスター。敵を排除しろ。了解。最悪の決心よ、退去の果てより来たれ。権限せよ。将来、ヤソマガツヒ。
祖マガツヒ。逆祭の神だ。あろうことか神器をまとっているな。滅ぼせ疑心よ。神魔術の次は神霊を下ろすか。なんというやることは同じだ。キャスターを切り、英月の器を壊す。キャスター、レイジュどころか命ごと持っていくつもりか。そうしろと言ったのは我慢しろ。何しろ僕は霊覚を捧げている。不満いや、勝てるのか。無駄な問答だったな。僕と逆祭の神、醜くおぞましくありながら黄泉の汚れより生まれし、八十まがつ火の神、その名を王にたがわぬまがまがしさだ。鋭き水の流れのごとく、チョコバカと飛び回る。撃ち落として叩くまでだ。奴の守りを砕く。しない。我が一撃受けるがよい。お忘れの今だ。行け。熟した。頼む。任せろ。
より。Ha ha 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 ha
ッツ。さすがは古の神、波の怪異とは格が違う。まったく、しぶといものだ。お前たちはあれほどの怪物を前にしてまだ諦めてくれないとはな。諦めないとも、神なら飽きるほどに切った私だぞ。いかなる敵が相手だろうと、決して膝を折るものか。他でもない君ならば、諦めぬ者がいることをよく知るだろうに。それを言われると弱いな。そこで見ていろ、テイ。俺たちがあれを滅ぼす刹那を。行くぞセイバー、お前の剣、今こそ存分に震え。言われるまでもない、我が健康その目に焼き付けよ。死の方、空の方だ。てや、あの動き、備えよ、何か来るぞ。来い、行くぞ。我が前に立ちはだかるすべて地に伏せよ。渾身八鬼怒涛。うむ、気をつけよ、仕掛けてくるぞ。すぐに行く。
刻んだ時点で僕の負けか。まだジパングにいたの？この町を放って帰るのもためらわれるだろう。皆に迷惑ばかりかけてしまった。その上結局勝てずじまいとは。英月の儀なんて手段に過ぎないわ。ダメならダメで他の手段を選ぶだけよ。あなたも他を探したら？強いな君は。当然よ、私はコイエットの魔術師だもの。彼との共闘、本当なら早々に切って捨てるつもりだったのでしょ。途中で情が湧いたかしら。さあな。まあいいわ。あなたとはまたどこかで戦う気がするの。その時にまだ甘えを捨てきれないようであれば、私が勝つだけよ、帝将軍。魔術師らしくないと笑われるわね。
どんな手を使っても俺自身の力で叶えてみせるさ、アーチャー。